悪いは悪いんですけど、だから本当に15、100で返された感じ。俺は酒やめろって言ってるよね。で飲んでそうなってるわけでしょ。で俺は別にお前許す気がないから。正直今の状態で今の男は難しい。なめるねお前、俺が喋ったから謝ってんだからふざけんなよお前。リュウジにブチギレる湊。その理由は、こいつは担当が誰かも理解しなくてカナタだと思いながらイオの男ついて話を遮った上にカナタって言ってるみたいな、これどうしようもないやばいと思って俺が怒るムーブをしたんですよ。全然担当分かってねえじゃんみたいな、ちょっとおちゃらけながらのふざけた感じで詰める形を作ったんですよ。でそこは場を収まったんですよ。事の発端は数日前、イオの宅にヘルプに着いた泥酔状態のリュウジが「かなたくんの姫ですか?」と担当ホストの名前を間違える事件が発生。その場にいた湊がすかさずフォローし、さらに心優しき姫だったため事なきを得たが、その後もリュウジからは反省の色が見えなかった。で今裏に行った時に「お前酔ってたの?」って聞いたんですよ。酔ってましたって言うんですよこいつは。酔ってたんでしょ事実として。あ、俺が今話してることに嘘はない。嘘っていうか、お前の感情はどうでもいい、事実が大事。事実ちょっとずつは、いいよ。いや俺も酔ってる中で最後オーディションで芝に入店したリュウジは明るく盛り上げ上手なことから入店後すぐに頭角を現していたが、たびたびその酒癖の悪さを指摘されていたという。その度に注意していた湊だったが、今回の事件でついに堪忍袋の尾が切れた。こいつはわざとそれギャグとして間違えましたって言ったんですよ。じゃあお前ギャグだったら誰指名だと思ってんのよって言ったら、こいつは何も言えない事実がありました。挽回で言ったっす。ギャグをギャグでやって狙ってやったんでしょ。狙ってはやってないです。じゃあなんだろう今フォローとしてのギャグでって言いました。ガチャガチャお前オタク並べね分かった上でボケで言ったんだったら分かるけど、ボケて言ってるわけじゃなくてフォローのために言ったんですよ。ボケっていうのは分かった上でやることがボケなんだね。苦しいんだよね、分かる言ってること。言ってることが。だからやばいよねってこと言ってる。事実が大事で、ああ事実が大事。姫は今何をやってるいや姫は何を思ってるからじゃなくて、姫が大事じゃないですか。そこじゃなくて多分さっき俺結構救いようがないですね。この発言もそうですね。担当間違えたっていうことそうだよ。事実じゃないですか。もし女の子が訴えたりしてっていう大きな事件だったら今言われていてもいやお前キモすぎる。そうじゃなくて、あそこのリスケッチできないとお前向いてねえよ。違うよ。うちらはそうならないように担当の名前をちゃんと理解した上で席つかなきゃいけないじゃん。女の子がねめちゃくちゃブチ切れてお店来なくなっちゃう可能性もあるでしょ。その時に責任を誰が持つのって話じゃん。起きちゃってからでいいんだね。いや起きないと思うのにでしょだからまずいよって今注意してないから。注意を受けるも納得がいかない様子のリュウジ。カービ君がみたいな言った時にミラさんだったら瞬時にパッと言えばそこでミラさんだったら受けたはずなんだ。いややばいなんで湊のせいにしたの。それはさすがにやばいだろ。なんで湊のせいにしたの。湊はフォローしてくれた側であって。だから自分がミスったけどフォローもっとしてくださいよってこと。いや違うっす。自分ミスったのはそうなんですけど、皆さんここまでだって表沙汰に出すのは裏でやったけどお前の話の拉致が開かなかったから俺が連れてきたよな。100%リーズがあるよ。この発言に湊の怒りはピークに達する。何回もお前チャンスあげてるね。酔っ払った時とかもお前次ないからなって話してきてない。湊あとはこっちで上で話すから。正しい判断をしてほしいです。首が正しいとは別に思うわけではないけど、俺が全部判断して話する。正直今の状態で今の男は難しい。まあとりあえず明日ちゃんと話しようもう一回。軍神や湊から怒られた直後もリュウジからは反省の気配すら感じられない。マジ例えるなら強盗に対して死刑みたいに言ってるものなんだよ。お前が罪を測るのは違うよ。僕は悪くなかったですって突っぱ抜けたらよかったんでしょ。いや悪いは悪いんですけど、だから本当に15、100で返された感じ。依頼であったら他のヘルプツイートとかにさ担当の名前ミスってもさ、例えばレイさんミスだとするじゃん。みたいな感じになるの。まずもうほんまにお前の頭の中に落ちすぎて怖いわ。
まずそんな人たちが名前間違えるわけないからあんだけ言われて今こんだけまでぐちぐち言ったらまさかでもそんなに怒られることなんってことにそう今そこ周りがいてでしょバンよっぽどやばいよそれはやばいすいませんでしただからそれはお前が気持ちよくなりたいがために謝ってんの。いやその昨日の行いに対してじゃああそこでなんで止まれない？ 1から10まで説明しなんでああやって反発できる？やってしまったことをすいませんの一言で片付けようとしてるだけにしか俺は思えないから。で俺は別にお前許す気がないから。泥酔状態での行動を反省したリュウジは謝罪をしたものの、湊の怒りはまだ収まっていなかった。お酒で酔っ払って感情が先走っちゃって反発したりしてで、オッケー、分かった、それは分かってる。お前が酒癖悪いのは分かってる。で、俺は酒やめろって言ってるよね。で、飲んでそうなってるわけじゃん。やめれないんでしょ。1、2回目の話が5、6回あるし、俺らそうやって話してる時に、いや、湊君があそこでカバーすればよかったじゃないですかとガチャガチャ言ってくるわけじゃん。嫌がらせしたいとか、お前が嫌いとかどうこうじゃなくて、店を運営する上での損益で考えたらお前は損しか出してない、マイナス点しか作ってないから、店にとって害しかないから。勢いに乗っている芝をここで止めたくない。湊の店を守る気持ちがリュウジへの厳しい指導へと現れていた。今後のリュウジへの処遇について軍神が出した結論とは。リュウジとも、話してでいろいろね精査して今回リュウジはもう残そうと思う。ただもちろん条件がある。一生禁酒、3ヶ月間掃除、もし売り上げ上がって掃除しなくていいよってなったとしても掃除。残すに至った理由としてはお酒があいつの原因だから。一番の問題、お酒を飲まなかったらあいつ問題を起こさないのよ。あいつの原因の部分を取り除いた上でちゃんと教育をして育ててあげればあいつまだ伸びるから、そこを見てあげてで導いてあげようかなと思ってる。もう俺的にはもう今まで1回2回の話じゃなくて、これって本当 4,5 回もっとやってるようなことの話ですから、俺から言わせればもうあいつは俺の中で腐った人間なんですよ、今まで散々こっちが手差し伸べてきたのに、こっちに牙向いてきて自分を守るために、救いようねえなってなっちゃってるから、だから俺はあいつがやめた方がいいんじゃないと思っちゃうけど、五木さんがねそこで規制して別にお店でそうしていくっていうんだったら、別に俺は黙ってますけど。結局お酒を飲んでない時にあいつがどれだけちゃんとやるかってところを見たいんだよ。運営がちゃんとリュウジのことを見てリュウジに指導して教育していくことで、お店のみんなだったりお客様だったりに貢献できることが大事なんだよってことを俺は教えていって、どこまでいけるか分かんない。正直未知数だから、そんなのだって相手次第の部分もあるから。でも俺はそこの部分の可能性は捨てたくないなと思って。軍神が今回まだ情状酌量の余地があると判断したのは、本人と話した際に確かな反省の色を感じたから。今までのことをしてしまったことに対して一切お酒飲まないのは絶対なんですけど、それ以外でも何かプラスアルファでなんかお掃除一人で全部やるとか、売れるために、やりたいので、続けさせていただけないでしょうか。できんの本当にそれで。はい、でもそれで俺それで OK とは言ってないよ。一回そこで考えるから。今回から俺の範疇じゃないから、五木さんの範疇に変わったら、それ考えて、他の奴らと同じだと思うねん。で、お前の謝罪はまだ受け入れないから、行動で証明しきれたらちゃんと俺謝ってきて。軍神の説得もあり完全ではないものの、湊は一定の理解を示した。今のままじゃダメ、社会性も伴ってない。だから俺は見せたくないなと思って話してんの。未来を作りたいの。未来を作りたいから来たんでしょ、過去の自分を壊してさ。だから芝なんでしょ。じゃあ変わんないと悔しくない？自分自身にもっと自分大事にしなさいよ。リュウジという人間をこんだけ言われて価値を与えないで、そんな言われてんの悲しくないの？自分自身苦しめてんじゃん。自分を大事にするって他人を大事にすることなのよ。他人に価値を与えるから自分を大事にしてもらえる。それが自分を大事にすることじゃん。グラスタンスだからね。一応条件としては一生お酒は飲まないこと。飲んだらダメになるから。であとは3ヶ月間掃除 OK、そこでちゃんと貢献してみんなに。もう改めろよ心、仕事戻って。店ありがとうございます。五木さんが言うなら別に従いますよって感じですかね。リュウジ個人間で言うと全く納得いってないしですけど、そこまで五木さんがじゃあね将来期待してって言うんだったら、まあ
従うしかないですから、それは納得とはまた別の考えですかね。お酒で失敗したら自分で自分の酒を規制するんですよ、人って普通は。普通の理性があったら、俺酔ったらダメだなとかって分かるじゃないですか。お店に縛られないとそれができない時点で俺は未熟ですけどね、思うのは。こういったその酒のトラブルってやっぱりホスト業界によくあることなんですか？多いですね。昼の仕事で酒飲みながら仕事することないじゃないですか。だから問題起きないじゃないですか。ホストはそれをしなきゃいけないんですよ。なんでこういう問題がやっぱ発生してしまうんで。五木さん自体もやっぱノンアルで売ってきたんですね。はい、そうですね。お酒飲んで車を運転しちゃいけないわけじゃないですか。お酒飲んだら正しい判断ができなくなるよってことじゃないですか。それは自分したくなかったんですよ。お客様に対してもそうだし、キャストもだし、お店に対しても組織に対してもそうだし、そういうのをしたくなかったからお酒を飲まない。自分が周りに与えられる価値っていうもの、そういうものをしっかりと与えていきたいなと思ったんで、それが自分のやってきたことなんで、それもリュウジも分かってくれたらいいなと思ってます。彼らの未来を作ることがやっぱ自分の仕事なんで、簡単に見捨てるとか切り捨てるをしたくないなって思うタイプなんですよ。やっぱリュウジもいろんな思いがあってここに来て、そこら辺はやっぱ見てあげるっていうのも大事かなと思って今回は残す方向にしました。これは湊のためにもなるんで、もしリュウジが変わって売り上げも立ててリュウジが周りに幸せを与えるような日常になれば、それは湊自身にも新しい知識を与えることになるんで、間違ってる部分だけをそれ以外の部分で見てあげることも大切なんだなっていうところも湊自身の成長にもつながると思うんで、なんでその部分も両方合わせてちょっと考えて今回こういう決断しました。